お玉トーンを見たことがある皆さんはこう思ったことがあるはずです。お玉で作れそうだなと。今回はお玉トーンの仕組みを予想して市販のお玉をベースに自作することに挑戦していきます。お玉トーンは明和電機から発売されている可愛い見た目をした電子楽器です。音符のような形をした本体の黒いラインを指で押さえるとその位置に応じて音程が変化します。これどうやって音を鳴らしているのでしょうか。お玉トーンの構成を大まかに予測します。まずは音を出すスピーカーがあるはずです。そしてそこに音声の電気信号を送る発信回路がありそうです。発信回路とは外部から信号を加えずとも自発的に上下に振動する電圧波形を出力する回路のことです。そして発信回路の音程、つまり周波数は大抵回路内の抵抗やコンデンサなどの値によって決まります。この周波数を決めるパーツを指を置く黒い部分が担っていると考えられます。さらにこの部分が発信回路のオンオフも決めています。この仕組みを再現し、このお玉をベースに組み込んでいけばお玉トーンになりそうです。とりあえず発信回路を組んでいきます。先日チャンネル登録者数が555人に到達した際に記念に NE555 という IC を買っていたのですが、これが発信回路に使えそうです。通販や電子部品専門店で数十円で購入することができるこの IC は時間経過で消えるライト、点滅する LED など様々な回路に使用できます。この LED の点滅をさらに高速化し、音声信号レベルの周波数に上げれば楽器用の発信回路としても使えるんですね。実際にブレッドボードで発信回路を組んでいきます。用意したブレッドボードと電子部品は概要欄に記載しておきます。おおよそ2000円以内で通販でも購入可能です。完成しました。スピーカーにつなげてスイッチを入れるとしっかり音が鳴りました。結構お玉トーンっぽい音が鳴っている気がします。この回路図に起こすとこんな感じなのですが、ここの2つの抵抗と1つのコンデンサーの値で発信周波数が変わっています。この抵抗を可変抵抗に変えてみるとこのように音程を変化させることができました。コンデンサの容量を別のものに変えることでも音程が変わります。発信回路はできたのでお玉トーンの柄の部分、音程を変化させる仕組みを考えていきます。この棒状のパーツで押すと音が鳴る、押す位置を変えると音程が変わるという2条件を達成する必要があります。音程変化については先ほど試した通り抵抗値かコンデンサの容量を変えれば実現できます。しかし容量が連続的に変化する可変コンデンサのようなものはさすがに作ることが難しそうです。存在しないわけではなく、コンデンサーマイクなどはこれを使用しています。一方で連続的に抵抗値が変化する可変抵抗というのは極めて一般的に普及しています。しかしそのほとんどはこのような丸い形をしています。お玉トーンの柄のように細長い可変抵抗を自作できないでしょうか。ここで使えそうなのが鉛筆です。鉛筆の芯にはグラファイトという鉱物が含まれており、これが電気を通します。紙にこすりつけた状態、つまり鉛筆で描いた線もこのように電気を通します。しかし銅や鉄と違ってそこそこ抵抗が大きいです。一定の抵抗率を持つ物体は細く長くなるほど抵抗値が上がります。中を流れる電子にとって細く長い道のりは険しく、広く短い道のりは楽に通過できるといったイメージです。これを使えば好きな形、好きな値の可変抵抗を自作できます。このように鉛筆で細長い長方形を描いて両端の抵抗値を測ると長いものほど抵抗値が高くなります。そして片側の接点をこのように移動させると抵抗値が下がっていきます。これをさっきの発信回路につなげるとしっかり音程が変化します。そして端子を外すと音が止まりますね。このように端子を押し当てる代わりに指で押すだけで電気が流れるようにするにはどうすればよいでしょうか。鉛筆抵抗の上にわずかに浮かせてアルミホイルを貼ってみます。そしてアルミホイルの左端と鉛筆抵抗の左端に端子をつけます。これを指で押すと押した地点が接点となります。アルミホイルにほとんど抵抗はないので2端子間の抵抗値は端子から押している位置までの鉛筆抵抗の抵抗値に等しくなります。押す位置を右にずらしていくと電気の流れるルートがこのように長くなっていくので、右の方を押せば押すほど抵抗値が高くなっていくんですね。実際にこのように竹串をスペーサーにしてアルミホイルを貼り、
クリップで挟んで端子を発信回路につないでみます。すると指で押した瞬間音が鳴りました。指をずらすとこのように音程が変わります。しかしアルミホイルだと脆くて破けてしまうので他のものを使った方が良さそうです。押すと音が鳴る、押す位置を変えると音程が変わるを両方満たす部品は作れそうなので、あとはオタマトーンの形にしていくだけです。まずはユニバーサル基板上でさっきの発信回路を作成します。鉛筆抵抗の接点抵抗がかなり大きいので、代わりにコンデンサーの値を2ナノファラドに変更しています。鉛筆抵抗をつなげる部分にはこのようにクリップをハンダ付けしたジャンパー線をつなげておきます。そしてお玉の柄をテープで絶縁していきます。お玉本体が金属製なので意図しない部分がショートしないようにするためです。そしてその上にアルミホイルの代わりにギターの弦を貼っていきます。一番下側はジャンパー線で発信回路にハンダ付けしておきます。次に紙に細長い鉛筆抵抗を作ります。この時抵抗値が最大 100kΩ 前後くらいになるように調整します。また表面が金属光沢が出るぐらいしっかり塗りつぶすことが重要です。これもジャンパー線をハンダ付けしたクリップをつけてから、さっきのギターの弦の上からかぶせるように貼り付けていきます。これで可変抵抗の部分まで含めて発信回路が完成しました。最後にオタマトーンのパクパクと動く口を作ります。素材はこの巨大なプリン。まずはこれを完食します。次に容器をこんな感じで切り取ってテープでくっつけていきます。そうすると上の突起に指を引っ掛けてパクパクできるようになりました。発信回路の基板と電池を中にしっかり収めます。仕上げに目を描いて尻尾、音符でいう旗の部分を取り付けて完成です。本家のオタマトーンは8分音符の形をしているのでリスペクトを込めてその半分の16分音符にしてみました。それでは早速実証していきましょう。まずちゃんと音は鳴るでしょうか。電源スイッチを入れ真ん中あたりを押さえてみるとしっかり音が鳴りました。指をスライドしてみるとしっかり音程が変わっています。音域を測定してみたところ約 350Hz から 1400Hz、 およそ2オクターブの音域を出せています。そして口をパクパクさせるとしっかり喋るような感じになりました。お玉でオタマトーン、予想以上にうまく自作することができました。今回使用した材料は一覧にするとこんな感じ。合計金額もそこまで高くはありません。パーツ単体で一番高かったのはお玉ですね。電子部品は買ったことがない方もいると思いますが、基本的にとても安く通販で手に入るほか、秋葉原などにある電子部品専門店に行けば駄菓子感覚で買うことができます。概要欄に使用した材料のリンクも載せておくので、夏休みの自由研究などにぜひ真似してみてください。このチャンネルでは今後も電子楽器製作や音について学べる動画を投稿予定です。オタマトーンをサイボーグ化する計画も進行中ですので、気になる方はチャンネル登録をよろしくお願いします。